水沢競馬場第11競走です。今日のメインレースは重賞 IBC 杯第32回セーラン賞 M2 ダート 1600m8 頭です。馬場コンディションは良です。ゲンパチプライド収まります。スタートしました。若干ばらけました。今日のメインレース第32回セーラン賞 M2 です。先行争い1番のグランコージー、外に5番のヒロシ君でメインスタンド前です。この2頭並んでおります。少し間が空きまして8番ゲンパチプライド、中段に3番マイネルアストリアです。メインスタンド前1番のグランコージーが逃げます。リード1馬身、2番手5番ヒロシ君、4馬身ほど間が空きまして4番ウラヤ、間に8番のゲンパチプライド、内は3番マイネルアストリアです。間が空いて3馬身差、7番当選マッシュも1コーナーへ、2番桜トップキッド、そして6番 Z セントラル後方から 1000m 通過、先頭からしんがりまでは7馬身ぐらいの圏内です。2コーナー先頭1番グランコージー向こう上面に出ます。リードは体半分、2番手5番ヒロシ君、3馬身から4馬身後ろ2頭並んで800通過、外は4番ウラヤ、内に8番ゲンパチプライド、4馬身から5馬身また間が空いて6番 Z セントラル、内に3番マイネルアストリア、3馬身差7番当選マッシモ、最後方2番桜トップキッドで向こう上面600を通過、ピッチが上がります。第3コーナー手前、先頭5番ヒロシ君です。リード2馬身、2番手1番グランコージー、3番手4番のウラヤ、さらには3馬身から4馬身差8番ゲンパチプライド400を通過、外は6番 Z セントラル、4コーナー入ります。先頭5番ヒロシ君、リード3馬身、2番手4番ウラヤ、4コーナーから直線コースへ、5番のヒロシ君、ヒロシ君先頭リード3馬身で200を通過、2番手4番のウラヤ上がってくる、外から6番の Z セントラル、内1番グランコージ粘っています。先頭は5番ヒロシ君、さあ2番手争いは6番 Z セントラル、2番の桜トップキット、5番ヒロシ君ゴール、2番手6番の Z セントラル、3番手2番の桜トップキットでした。あとは1番のグランコージ、3番マイネルアストリア、4番のウラヤと入線、勝ちましたのは5番ヒロシ君です。ドレフォンの3区、ヒロシ君鞍上は高松亮です。佐藤正彦厩舎の管理は2番手は6番の Z セントラル、3番手2番桜トップキッドでした。あとは1番のグランコージ、3番マイネルアストリア、4番ウラヤと入線。11レース IBC 杯第32回セーラン賞 M2 ダート 1600m8 頭、勝ちましたのは5番ヒロシ君です。2番手6番 Z セントラル、3番手2番桜トップキッドでした。あとは1番グランコージー、3番マイネルアストリア、勝ちました5番のヒロシ君。シャダスタニオン慶応のドレフォンの3区です。白老町白老ファームの生産馬、セレクトセールの出身馬です。この勝利6勝目。着順掲示板1着5番、2着6番、3着2番で点滅中です。確定までお待ちください。